Zéphyr est né dans les monts Mizen à l'époque de la fondation du royaume intérieur. Il régnait sur les montagnes et les chasseurs le craignaient. Le surnommant le dieu loup, Zéphyr évite la meute, préférant chasser seul, et son instinct le pousse à chercher une nouvelle proie. Bien qu'il ait toujours été intelligent, maîtriser le langage humain était au-delà de ses capacités. Devenu démon, son penchant pour les humains lui a donné la capacité de parler.時々、ふと考える。私はかつて人だったのではないだろうかと。まだうずく、あるはずのない傷が、たぎる戦いへの闘志が。戦いの中に身を投じてきた己を、過去を感じている。私は今も戦いを渇望している。だから来る日も来る日も戦いを求め、山々をさまよった。魔物を狩り続けるために。だが満たされぬ。乾く。いつになれば、何と戦えば、私は満たされる。ある時、私は出会った一人の男と。互いに身動きすることさえ忘れた、あの刹那、巡り合う運命を感じた。乾ききった心になだれ込む激流、行き場のない闘志を燃え上がらせる豪華。たぎる。その男は笑みを浮かべていた。お前はなぜ笑っている？私も笑っているのか？ようやくたどり着いたと知った、この命のあるべき場所へ。戦った。ただ戦い続けた。数ヶ月が過ぎ、数年が過ぎても、男は命を落とすどころか、私を追い詰めることさえあったのだ。この私が、この男との戦いが、この時が永遠に続けばいいと、その時の私は本気で思ったのだ。たぎる戦いの終わりは突然訪れた。男に愛する者たちができたことを知った。男は愛する者たちを守るために、命を削り合うこの戦いから降りた。なぜ私はまだ終われないというのに。
戦え、戦え。いっそお前を殺しに行こう。分かっている、そうではないのだ。だが私の命は再び行き場を失い、虚無をさまよう。この虚しさ、そうか、かつての私が最後にまとっていた感情、それは虚しさだった。また私はそれをまとうのか。ヒナ、お前は未だ私の希望、その心、まだ捨てずにいたい。再びお前と命を削り合えるその時まで、私は待つ。お前たち家族を見守りながら、その時のために今は眠る。その時は訪れなかった。お前が守ってきた者たちが、今度はお前を守る者へと成長した。愛する者ができた時から、お前の命はもう自分だけのものではないのだな。守られる命。次に続く者たちのかがり火となる命。そうか、人とはそうだった。私はなぜ私なのか。この命はどこへ行けばいい、誰に返せばいい。野山をさまよい歩き、何度目かの冬が来た。戦うことさえできなくなった私は感じ始めていた。死よ、この命もじきに終える。あっけなく何もなさぬまま。だが思い残すこともない、何も。いや、そうではないな。先の世はもういい。新たな命もいらぬ。ただ、人と共にありたい。守るものが欲しい。それが、私の命がたどり着いた答え。今はもうそれだけだ。そのことを願う。Et voilà les amis pour les souvenirs de Zephyr. J'espère que ça vous aura plu. On va se retrouver très bientôt pour les souvenirs de Regan et de Jax. Je vais fermer un petit peu pour pouvoir débloquer les souvenirs. Et donc nous on se retrouve très bientôt pour ces deux derniers souvenirs. Et d'ici là, portez-vous bien, à bientôt, ciao.